じゃあ寝てたの。ごめんね、起こしちゃったね、ごめんね。寝てたの。ちょっとトイレ取り行きたい。トイレの掃除に行きましたけど、行きましたか？ほら、見して。ごちゃ。ごちゃはこれでほかほかなに。ごちゃ。鼻痛いよ。ね。トイレ掃除しよう。トイレ掃除するやんだ。
尻尾かじられようよ。くーちゃんに尻尾かじられようよ。あんた痛いね、足かんで。あちゃん足かんで痛いですわ。かんで痛いですか。かんで痛いですか。で。まだかんよろ。そこでまだ喧嘩して。ほんと。あんた。なんで噛むの？ほら。でもいつまで喧嘩しようってね。どこで髪をやって